ば打とうと思ったらうどんになっちゃったみたいな、そういう方がむしろ難しそうな気がするんですけど、なんかそういうコツとかね、あったら、ちょっとお父さんがヒーローになれる感じありますよね。さあ、小笠原生がお送りしています、スポナウサタデー、この後まだまだ続きます。お知らせの後7時からは中島秀幸さんの登場、カーライフ&モビリティです。